すごい雨。濡れちゃったね。風邪をひいちゃう。ほら、イブ、着替えよ。大丈夫。ここには誰もいないから。俺だけならいいでしょ。イブ、お願い。俺にやらせて。ありがとう。大丈夫？痛くない？雨、すごいね。それに、この音。もしかして雷が苦手？大丈夫だよ。こうして俺だけ見てて。そうしたら怖さなんて消えちゃうよ。ダメだ。俺、イブの血が欲しい。もらってもいいよね。抑えられないよ。君が欲しくてたまらない。優しく吸ってあげるからね。一緒に気持ちよくなろう。やっぱり甘くて美味しい。くすぐったいの？でも動かないでじっとしてて。うまく吸えなくなっちゃうから。あ、そうだ。君を縛ってあげる。腕も足も動けないように。おとなしくしてて。あと少しだから。いいね。すごくいい。これでずっと楽しめる。たくさん喜ばせてあげられるよ。かわいいイブ、いっぱい泣いて。かわいい顔、もっと見せて。ねえ、こっち向いてよ。そう。嫌って言うなら、
こうして何も見えなくなれば怖くないよね。あのね、視覚が遮断されると他の感覚が研ぎ澄まされるんだって。イブはどんな風に反応するのか試してみたいな。君も気になるよね。わかるよ。だって軽く足を触っただけで イブ、かわいいね。じゃあこれなら、どう？気持ちいい？動いちゃダメって言ったのに。ほら、我慢だよ。代わりに声は出していいから、俺だけにたくさん聞かせて。君が好きなとこ、いっぱい吸ってあげる。ほら、この、耳からとか。かわいいイブをたくさん見せて。俺の牙感じて。それで俺のことだけを考えてほしい。ずっとね。動いちゃったね。じゃあイブのお望み通り、牙一番深く突き立ててあげる。幸せ、いつもより強くイブを感じられて。素直になって、声もっと聞きたい。俺の名前を呼んで、イブ。そう、もっと、もっと呼んで、大好きだよ、イブ。さすがにやりすぎちゃったかな。包帯今外してあげるね。痛かった？いっぱい吸っちゃってごめんね。傷跡いつもより長く残っちゃうかもしれないね。縛ったところも赤くなってる。ごめん、もうしないよ。だからそんなに慌てないで。ねえイブ、ごめんね。許してくれる？たくさんいろいろしちゃったこと。ああ。
ありがとう。もっと、きつく抱きしめて。君には、俺が必要だって、少しでも、感じたいんだ。こうしてると、君と一つになれたみたい。優しいイブに、お礼。それに、さっき噛んじゃったところにも。俺、こうしてるだけでも幸せなんだ。抱きしめ合っていると、トクン、トクンって、君の心臓の音が聞こえて、それが心地よくて。このまま、時が止まっちゃえばいいなって。そう思えてくる。うん。なんだか、眠くなってきちゃった。行こう、イブ。今日も一緒に寝てくれるよね。イブと眠るようになってから、昔の夢を見ることはなくなった。見るのは二人きりの幸せな物語。青空の下で手を取り合いながら微笑み合う。そんな夢だった。小さな呼吸、触れた肌から伝わる体温、彼女の存在すべてが俺を満たしてくれる。俺たちは幸せだったんだ。そう、この時までは。ごめん、イブ。遅くなって。その足元の花束、何？誰がこんなものを届けに来たのかな。黒いバラなんて、気味が悪いね。どうしたの？そう。でも、なんだか顔色が悪いよ。大丈夫？貧血かもしれないし、今日は寝ていた方がいいよ。ベッドまで連れて行ってあげる。ごめん。このカード、ちょっと持っててくれる？
どうしたの？ならいいけど。じゃあ、はい、背中に乗って。寝室へと向かう廊下を一歩一歩進みながら、俺は嫌な予感を覚えていた。そして予感は的中する。眠った彼女から離れて玄関へ戻ると、さっきまであったはずの黒バラの花束が消えていた。どうしてなのか気にかかったけど、すぐにそれどころじゃなくなった。だって彼女の体調が日に日に悪化していくんだ。どんなに願っても献身的に看病をしても良くなることは決してなかった。この状態が続けば彼女はどうなってしまうんだろう。俺たちはずっと一緒にいられるのかな。そんな不安が頭の中を支配して、俺は恐怖に怯えていた。